マルキン食品の上野様にご講演いただきます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。マルキン食品の上野と申します。本日のテーマは、マレーシアの輸出に向けた取り組みのポイントということなんですけども、弊社の体験談などを皆様と共有できればなと思っております。初めに、失礼いたしました。はじめに、弊社マルキン食品についてご紹介させていただきたいと思います。弊社マルキン食品は1915年に熊本市で創業した食品メーカーで、今年で109年目、来年には110周年を迎えるという企業でございます。で、皆様、熊本に、どういうイメージをお持ちかとちょっと思うんですが、熊本といえば、熊本。いや、最近ではですね、TSMC という、半導体の、台湾の半導体大手の進出など、ニュースでお目にかかっているところもあるかもしれません。で、熊本はですね、九州の真ん中に位置しまして、世界最大のカルデラを有する阿蘇山がある自然豊かな環境です。で、熊本市では、蛇口をひねればミネラルウォーターという言葉があるぐらい、水資源に恵まれた都市でもあります。そんな恵まれた環境の中、私たちは主に納豆や豆腐、こんにゃくなどの製造販売を行っております。で、主力の納豆では、全国納豆鑑評会をはじめ、農林水産大臣賞をいただいたりとか、各賞を通算13回受賞するなど、品質にこだわった商品作りというのをしております。で、生産拠点が熊本に4カ所ございまして、で、納豆、豆腐、こんにゃく、あと二次加工を行う工場区になっています。で、FSSC の国際認証を2工場、ハラル認証を3工場、有機認証を1工場を取っていまして、国際認証については今後も引き続き、西とこのところも取っていくというところになっています。で、SDGs についてもいろいろと食品ロスですとか、地域農業への貢献などを行っております。で、販売先は主にまだ国内なんですけども、西日本を中心にスーパー、コンビニ、百貨店、健康食品店などで販売を行っております。で、海外はですね、東南アジアを中心にアメリカやヨーロッパなどにも一部輸出を行っています。で、弊社でのマレーシアの販売状況なんですけども、先ほどちょっと島水社長からご紹介いただきましたが、マレーシアでの販売状況ですが、2021年に輸出を開始いたしました。商品はこちらのこんにゃくスイーツもちこんというものになります。で、もちこんはこんにゃくをですね、わらび餅のようなもちもちとした食感に加工して、添付のパウダーとシロップをかけて食べるデザート系のこんにゃく加工品でして、フレーバーが、黒蜜、抹茶、チョコレートと3つ今ございます。で、こちらもともと国内向けのパッケージでして、実際マレーシア輸出に向け、ハラル認証を取得しまして、ハラルマークを入れた海外向けパッケージというのも別に作っております。で、これハラルの説明は割愛させていただきます。で、ムスリム、先ほどからも説明が合っていると思いますが、世界人口の4分の1とも言われてますので、これから非常に市場が拡大するというところで、弊社としても、力を入れているところです。で、こちらが現地での展開の様子です。で、ありがたいことに商品の反響はとても高く、継続的なご発注をいただいております。で、このもちこんが人気の理由としまして、これ実は先ほどご登壇いただいたアセットプランツの島瀬社長にお聞きしたところなんですけども、私自身ちょっとマレーシアに行ったことがないので、で、安価な日本もちこんは安価なスイーツである、日本製のスイーツであること。あと、わらび餅が現地でも人気があって、かつ餅という単語が認知されていて、美味しいというイメージがすでにあるということ。で、一般的なわらび餅はもちこんと比較して1.5倍前後で、割安感がある。と、あと、抹茶フレーバー、黒蜜きな粉フレーバーは全体的に人気がある。と、先ほどお写真出させていただきましたが、どんどんどん貴様でゴンドラ一等展開していただきまして、会話におけるインパクトがあるということ。で、もうこれポイントだったと思うんですけど、ハラル認証が取られているということ。で、あと、低カロリーで太りにくいという機能面ですね。こんにゃくなので、多分現地ではこんにゃくご存知ないと思うんですけども、低カロリーというのをご好評いただけてるのではないかと思います。あと、常温保存で長持ちということですが、これ実際の輸出を行うにあたりまして、当時半年賞味期限だったものをいろいろと改良しまして、1年賞味期限ということにしております。
で、マレーシアの輸出数量ですが、初年度に比べて、2年目の2022年は前年比250%と、まあ、分母がもともとちょっとちっちゃかったんですけども、伸びております。で、3年目の今年は目標高く前年比200%しております。で、実際この、ま、持ち込みの輸出なんですけども、当時、輸出を始めた頃は5カ国だけだったんですけど、今では13カ国まで広がっております。で、マレーシアへの、弊社の輸出のきっかけなんですけども、ちょっと、まあ、弊社の例としてご紹介させていただきたいと思います。で、私たちがマレーシア、ハラル市場に、まあ、足がかりができたのはですね、綿密な海外戦略があったわけではなく、実はもうほとんど偶然の、幸運が重なったものです。で、まあ、時系列でちょっとご紹介させていただきますと、グループ会社でちょっと B1 商品を扱う B 現地という会社をちょっと立ち上げまして、そちらでプレスリリースを配信しました。で、これメディア向けの情報だったんですけども、これがきっかけでいろんな業界の方からご提案いただいて、で、この中で店舗の売り場をプロデュースしていらっしゃるパングラム様という方と出会いまして、で、その方と、まあ、いろいろ商談をする中で、先ほど講演されました、ハラル商材の海外輸出を手掛けておられる、アセットフロンティア様をご紹介いただきました。で、そのアセットフロンティア様から、ビーガン商品を扱っておりましたので、それハラル取れませんかと。で、いうお話がありまして、ただ当時扱っていたビーガン商品については、ちょっと量産できるものではなくて、ちょっとこれはできないなということで、別にちょっと持ち込んという商品でやってみましょうということでやったんですが、まあ、ハラルを取るにしても、ハラルが全くわからなかったので、今度はハラル取得のサポートをされているハラルジャパン協会さんという方を紹介いただきました。で、その紹介いただいて、まあ、持ち込んでハラルの認証を取りまして、で、今はマレーシアのドン・キホーテにて取り扱いが始まったということになっています。で、これが当時の、ビーガン商品だったんですけども、まあ、一応ビーガンのマークを入れてまして、今ちょっと残念ながら販売はしていない商品になります。で、まあ、マレーシアの進出については、やはりハラルの認証が一番大きかったのかなと思っているんですが、まあ、実際にハラルの認証を取るまでには、いろいろと課題がありました。もうハラルって何？誰でもわからないっていうことから、ハラルジャパン協会様にご協力いただいて、勉強会や、あと弊社に適した認証団体のご紹介、あと事前の工場の、事前の調査なんかもしていただきました。で、あと、原料に含まれる豚がないかなっていうことも、いろいろと調べまして、まあ、豚由来の DNA 検査を行ったりですとか、あとアルコールですね、そういったものも、原料メーカー、一部香料にアルコールが含まれるものがあったりしますので、そういったのも原料メーカーに確認したりとかしております。で、あと、書類関係もかなり準備が必要だったんですが、まあ、これは幸いにも弊社が日常的に工場で管理しているものがありまして、それが引用できたので、この辺はあまり苦労がありませんでした。で、実際マレーシアのシステムはポイントとしておりますが、まあ、弊社ではですね、まあ、とにかく買いたい人、扱ってくれる人を見つけるっていうのが、ポイントだったのかなと思います。で、いろいろと、弊社でも、まあ、偶然の出会いを待っててもしょうがありませんので、輸出エキスポと、まあ、展示会に出たりですとか、まあ、ジェトロさんのいろんな商談会、ショールームを活用したりですとか、あと、行政さんの輸出支援を使ったりですとか、いろいろ、実際いろんな情報発信ができるようにしてます。で、ハラル商品については、これ、ハラルジャパン協会さんのホームページなんですけども、そちらで商品の紹介をしていただきまして、そちらからお問い合わせいただくところもございます。で、最後に、まあ、まとめとさせていただきますが、まあ、買いたい人、扱ってくれる人を見つけるというのが、やはり一つかなと思います。これ、展示会や商談会などを積極的に参加したいと思っております。で、あと、現地のニーズを知る、満たす市場のニーズを満たしていることということで、マレーシアの場合、弊社ではハラル認証というのが一つあったかなと思います。人と物をつなぐコミュニケーション、これ展示会、商談会、積極的に参加して、いろんな企業様とつながれたのは非常に良かったことかなと思っております。
そう、情報の収集だけではなく発信ということで、まあ、自分たちの提供する価値を各方面に発信し続ければ、まあ、いつかどこかで何かしら得られると思っています。これからも、まあ、積極的に商談会とか輸出支援に関わる方との接点を持って、さらなる輸出拡大を目指したいと思っております。本日いただいたこの場も参加されている皆様のビジネスとマレーシア、そしてマルキン食品との巡り合いのきっかけになればと思います。ご清聴ありがとうございました。